早乙女アテナ役の七瀬彩香です。こんにちは。そうですね、今回は自身のキャラクターについてということでですね、私が演じさせてもらっているこのアテナちゃんはピンクの髪の毛で、もうすごく女の子らしくて可愛らしい見た目をしています。ちょっとやっぱりお姉さんっぽい感じもしますね。青函女子大学っていうところの大学1年生で、まあ、女神寮というその寮に住んでいる女の子なんですけれども、まあ、実はこの子は度がつくレベルの男性嫌いということで、男の人にこう少しでも接触すると鼻血をブワーって出すようなキャラクターなんですね。なのですごい可愛らしい見た目 と、鼻血を出すとか、あと結構ねエッチなねハプニングに巻き込まれてしまうというところもありまして、まあ、いろんな表情が見られる、キャラクターなんじゃないかなって思います。女神寮のりょうもくん、放送まであと3日です。